随分と豪華なものが並んでんのね。実はね、結婚のお祝いにっていろいろといただいたものなんかも。ほら、こんなとんでもない趣味の飾り物なんかも。これひょっとして私があげたものじゃない。そうだったっけ？その食器セット、私たちの結婚式の引き出物。まあいいか。でもなんだか緊張するわ。私商売なんかやったことないから。いつものミサイの強気な調子でやればいいのよ。ねえねえ、こっちはいくら？これだったら300円で十分よね。はい、300円。じゃあこっちは500円でいいわよね。はい。ねえミサイいいこと？最初はあんまり安売りしないで様子を見なくちゃ。それにさっきのおばさん、あれきっとプロ。ミサエ、うちで売ってた食器セットをあっちで売ってるぞ。ちょっとそれ私が500円で売ったやつじゃない。それを2000円で売るなんて。あらそうだね。あらこれ安いわね。あこれも欲しかったのよね。おいおい、いい加減にしとけよな。おもちゃオラのおもちゃは売らないよ。あ、それいいな。そっちもそれいいね。ああそれじゃ商売にならないじゃない。これじゃ来た時以上に物が増えちゃってる。母ちゃん見て見て、ほらおもちゃ全部交換してきたぞ。ほらどうやら一番商売上手だったのはしんのすけくんだったみたいだね。ああこれみんな持って帰らなきゃなんないのね。ったく何のためのフリーマーケットだ。